はい、おはようございます。原田農園です。今日は6月24日、月曜日です。今日はですね、また朝、ブロッコリーの補助に来てます。おとついからですね、1日明けてですね、またちょっとブロッコリーの方大きくなってたらいけないので、ちょっとですね、朝収穫の方して、原田農園に出勤していきたいと思います。はい、それでは今日も頑張っていきましょう。はい、今日は、下はですね、カッパみたいな、レンコンとかを、収穫するときに使うですね、長靴と下が一緒になった、これ何っていうんですかね、こちらちょっと名称わからないですけど、こちらを着てですね、あとちょいこい、コンテナを背負ってですね、今から収穫のやってきます。はい、今日も10個ぐらいですかね。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13 13個ぐらい、今日も取れました。徐々に大きくなっていく数が増えていきますので、毎日ちょっとずつ収穫していきたいと思います。はい、朝の、作業は以上です。お疲れ様でした。はい、ブロッコリーの収穫の後ですね、今は、原田の園出勤して、ネギ補助に、やってきております。ネギの方がですね、また少し分岐点が上がっております。はい、見てもらったら分かると思うんですけど、5センチから10センチぐらい、上がってきております。雑草の方ですね、ちらちら見え始めてきましたので、あさってから雨が降るという予報なんでですね、梅雨入り前に最後にこちら土上げ3回目の土上げをしてですね、その土上げの後ですね、トレファノサイド有剤、こちら除草剤ですね、除草剤を全面散布してですね、あとプロポーズ殺菌剤ですね、梅雨に入ったら著しくですね、病気にかかりやすいので、プロポーズですね、こちら殺菌剤を、あさってまでに、散布の方をしていきたいと思います。はい、それではやっていきます。
はい、今ですね、全体の、土寄せ作業が終わりました。これ3回目だったと思うんですけど、また分岐点この辺なんでちょうどいいぐらい上がってますね。はい、このような感じですね。分岐点までしっかり土をこれもうちょっとかけた方がいいぐらいで止めておりますんで、で、この状態でですね、殺菌剤プロポーズをやって、あとですね、除草剤ですね、トレファノサイドを散布して、このままちょっと太らせる意味でこのまま放置してですね、2週間ぐらいでちょっと様子を見てみたいと思います。はい、今朝のですね、作業以上で終わりです。お疲れ様でした。はい、今日の昼はですね、後に植えたですねトウモロコシの方がですね、50センチぐらいになってですね追肥が必要になってきました。今朝同様ですね、雨が明後日ぐらい降りますのでちょっと追肥の作業をですねしていきたいと思います。で、こちら実がつき始めた方のですね、トウモロコシの方もですね追肥作業をしていこうと思います。最初に、後から植えた方はですねいいね403、J の、肥料をやってですね、こちら、もう実がつき始めて実が今から肥大していく方はですね、リュウアの方を、散布していきたいと思います。それではやっていきます。はい、今からですね今度は、実をつき始めているですねトウモロコシの方に、こちらリュウアンですね、リュウアンを、20キロ散布していきます。もう最後で実がつき始めてるんで、速攻性のある、すぐ溶けてですねすぐ効くものをやりたいので、リュウアンを選定しております。で、まだ小さい方はですね徐々に溶けてくれればいいので、イネ403、の肥料を選択しております。選択理由はそういう理由ですね。じゃあ、リュウアの方やっていきます。はい、今仕事から帰ったんですが、トウモロコシですね、最後の、収穫前の最後の防除を、していきたいと思います。フェニックスですね、フェニックスを2000倍で、サンプルをしていきます。それではやっていきます。今トウモロコシの防除が終わりました。トウモロコシの防除終わったんで、今からですね、まだ6時なんで、白ネギの補助行ってですね、雨が降る前に、プロポーズという、殺菌剤ですね、サンプル放していきたいと思います。それでは移動します。はい、今ですね、白ネギの補助に、移動してきました。白ネギの補助はですね、こちらプロポーズ100グラム入ったもので、裏いきますかね、こちらになってます。ベト病、剥がれ病、1000倍で、収穫14日前までですね3回使えるようになってます。1000倍です。倍率はこちらに出しておきます。で、あとですねいつも使っているスカッシュですね、粘着剤とあとですね銅粉に、静電粉光をつけてですね、サンプルをしていきたいと思います。はい、それではやっていきます。
Yeah.